スロースー。こちらのビールはですね、アイオワ州で作られているビールで、タイプとしてはペールエールで、アルコール度数が 5.8% になります。こちらのビール、ショーンさんから送っていただきました。本当にありがとうございます。色はですね、少しっていうか結構白濁した黄色ですね。なんか IPA、なんかニューイングランド IPA みたいな感じですね。で、香りの方が、香りはマンゴー、ホップ、パパイヤ、グアバ、柑橘。これ、ニューイングランド IPA かなっていう感じですね。はい。泡はとてもきめ細やかなんですけど、まあそこまで強い泡ではないですね。それではいただきます。乾杯。ああ、面白いな、これ。あ、これすごい面白い。香りとか味とかはすごいニューイングランド IPA なんですけど、味的にはすごく軽いです。これは結構上品な感じのニューイングランド IPA みたいな感じのペールエールですね。こんなビール飲んだことない。すげえ。実は言うと僕あんましニューイングランド IPA って大好きじゃないんですよ。なぜかというと結構甘いし、甘ったるい感じがするのがあんま得意じゃないんですよ、僕は。もう甘いもんあんまし好きじゃないんで、もう本当にニューイングランド IPA の香りがするんですけど、飲むと軽めなんですよね。だからなんか結構セッションニューイングランド IPA みたいな感じかな。でもまあペールエールなんですよね。面白いな、これ。Unfiltered beer. Sediment is normal. あ、セディメント入ってんだ。ちょっとセディメント飲みたいですね。セディメントを入れるとどうなるのか。結構まったりするのかな。あ、うん。セディメント入れると変わりますね。結構ペールエールに近くなる。あ、上澄みが結構ニューイングランド IPA みたいな味で、下のセディメントを入れるとペールエールに一気に変わります。あ、これ面白いビール。うん、すっごい面白いビールだと思います。まあ、このビールをね、ニューヨークで手に入ることはないと思いますが、もしね、アイオワに行く機会がありましたら、ぜひぜひ飲んでみてはいかがでしょうか。すごい面白いビールです。本当に、ユニークなビールだと思いますんで。それではまた。